チャオ、あっちゃんです。2017年第4回あっちゃんに質問コーナー、第13弾で、この前ね、取り終えたと思ってたらあと3つ質問いただいてました。で、今回第14弾で終わりになると思います。はい、で3件今から答えていきたいと思います。はい、あめちゃんのとこから、あっちゃんどうしてしまったのですか。去年6月頃は幸せ体質になれた。人を癒しを与えたい。言葉の大切さ。世界平和までも、願える。そんなことをおっしゃってました。ずっと応援してきました。今もやっぱり応援してしまいます。うまく言えませんが、どうしてしまったのですか。質問です。はい。これはね、何なんでしょう。っていうか、まああっちゃんもね、うすうすは分かってるんやけど、なかなかね、自分のことっていうのは分かりにくかって、まあ、多分、おそらく、あっちゃんは、やっぱり結局、あっちゃんは誰でもそうやと思うけど、自分は幸せになりたいっていう気持ちは一番やと思うね。で、自分が幸せになりたいというか、自分が幸せやからこそ、誰かを幸せにしたい、誰かを癒したい、とかね、世界平和とかまで願える人間になれる。でも余裕がなくなってくると人の幸せまで回る、なんていうのかな、考えまで行き着かないんやとあっちゃんは思ったんで、で、去年ちょうどね、去年っていうかね、2年前かあっちゃんがね、路頭に迷ってもう生きていくことすら辛い時期があったんで、で、それから2年かかって、やっとのことね、去年6月ぐらいにね、余裕ができてきて。で、まあ余裕ってこともないけど、普通に生活できる。普通にってことないけどね、ギリギリ生活ができる。で、まあ子供をね、やっぱり欲しいものすべては買ってあげられへんけど、ちょっとは余裕が出てきて。で、ね、年に1回2回やけども、ちょっと長距離ドライブ連れて行ったり、旅行連れて行ったりで、ね、去年もね、ゴールデンウィークにね、ゴールデンウィークとかに、なんていうの、ね、くるっと近畿一周してきて、近畿中か北近畿一周してきたりとかね、そういう旅行をしてきたりって言って余裕が出てきたんね。だからね、やっぱりみんな、あっちゃんが幸せになるためにはみんなが幸せになってほしい。みんなが幸せになると、あっちゃんの心も幸せになれるっていう感じでね、余裕が出てきて、ああいうお話をできるようになってきたんで、もともとまあそういうのが好きっていうか、みんなにこうね、幸せになってほしいとかいうので、やっぱり会社やってたからね、会社の代表として、確かにね、会社で一番大事なことって会社の収益を上げることやねんけども、収益を上げるためにはどうすればいいか、ただ単に人を騙して、お金を貪って、で幸せになった幸せは幸せじゃない、いつか、消えていく幸せやってやっぱ思いながらね、みんなが幸せになってくれた、それの対価として報酬をいただくっていう仕事のやり方をね、お父ちゃんからそれをずっと言われていて、伝授されてやってきたんね。で、それで自分なりの仕事として、そういう感じでやってきて。で、ね、まあいろいろなことがあって、ね、人生どん底を味わって、で、なんとか立ち直ったのが去年6月、5月、6月頃やったんね。5月、まあ、4月、5月、3月、まあそのあたり、去年の頭ぐらい。いや、おととしの秋ぐらいかな。余裕もできてきたし、だから記録として残そうとして YouTube も始めてんけども、でその中でいろんなお話ししていく中でね、ダメなものはダメって言おう。で、いいものはいいものって言おう。で、みんなに幸せになってもらうためにはどうすればいいのかっていう話からなってきたね。だから清原の話とか、交通事故の話とか、テレビのワイドショーを見ながら、それは違うっていうね、もうあちゃんはそのね、みんなにこう、ね、なんていうの、テレビとかメディアが伝えない裏のところ、みんながやっぱりそこを触ると危険な、危険っていうか、そこを触ると反発も食らうし、ダメなところっていうところも、にもメスを入れたいっていう感じで、自分なりに YouTube やってきたんね。で、その中でやっぱ人の癒しとか、
癒しのチャンネル、あっチャンネル、もうどんだけおごりがあんねんっていうぐらいね、大きく出た時期もありました。でその後ね、やっぱりいろんなことがあって、自分の、居場所もなくなるような事件が起こったり、いろんな嫌がらせがあったり、でね、でそれと並行して、ね、アンチが突き出して、でアンチがつくぐらい全然平気やねんけども、やっぱりね、いろんな各方面に報告されて、子供のことでね、児童相談所言われたりとか、役所に連絡入れられたりとかね、中学校に小学校にいろんな写真とか動画とか送られたりとか、そんなことしてきてね、あの子供を守ることに必死になってた時期やね、ちょうど去年の8月9月くらい、子供の夏休みぐらいからね、あれからちょっとあっチャンネルおかしくなってきて、人の幸せまで、賄う余裕もなくなってきたっていうのかな、自分のことは守らんくてもいいけど、子供だけは守らなあかんって、やっぱミキちゃんからね、大切なミキちゃんの命を預かった子供、ミキちゃんがね、授けてくれた命を守らなあかんっていうので、必死になって守ってきた守り方がね、ちょっと間違えてんのかもわからんって思い出したね、今年入り出して、入ってからね。だからそれで、なんていうのかな、防御だけではダメなんだ。攻撃は最大の防御っていう言葉もあって、まず、ね、降りかかる火の粉を払う。いや、降りかかる火の粉じゃなく、火の粉の元を立たないといけないっていう感じでね、必死になってた時期があって。で、ここ数日ちょっと、数日じゃない、ここちょっとね、余裕ができてきて。まあ、ここって3月、4月ぐらいからかな、余裕ができてきて。で、余裕ができてくる反面、どうすればいいんかわからへん。もがいてたよね。でね、結局、正直言って、ここ1週間、2週間かな、心が落ち着いて、周りはまだまだ騒いでる感じやけども、落ち着いてきて、どう対処すればいいのかっていうのがちょっと見えてきた感じがするね。だからまたね、近いうち、みんなに幸せになってほしいっていうね、幸せ体質なお話とか、まあ、いろんなことをやりたいとは思ってんねんね。ただ、あっちゃん、言葉足らずやし、人に物を伝えるのが結構苦手なんね。苦手っていうかね、正直言ってまうのよ。メディア、テレビでもそうやし、言っちゃいけないこととか、そこまで踏み込んでいけないことを、昔はやってない。昭和のテレビはね、そこまで平気でやってたね。でも、ここ最近ね、クレーマーがめんどくさいから、みんながテレビもやし、メディアもやし、雑誌もやしね、みんながやっぱりその、視聴者さんをビビりに入ってるっていうのかな。で、なってきてる。あっちゃんもそうやった。だから、防御をしながらの放送をすると、やっぱりね、そういう心に余裕がなくなってくるね。だから、なんていうのかな、一生懸命、排除していく方向で来てた、ね。排除するっていうか、攻撃する方向で来てたりする。だから人の幸せなんて、なんてって言うとあるけど、人に幸せをもたらす、人に幸せを与えるなんて余裕なんか全くなかったんけど、まだちょっと余裕が出てきたしね。やっぱりね、心の余裕っていうのはね、いろんなのがあって、まず、心に余裕がない人は、なくなると、人の心を、人を癒すとか、人に何かをするっていう余裕なんて出てけえへんねんね。で、心に余裕がないっていうのは、時間に余裕がないことやねんね。で、時間に余裕がないっていうことは、ね、やっぱりその生活する上でやっぱお金が必要。お金に余裕がないってことでね。で、お金に余裕がない。その前にね、やっぱりいろんな攻撃されてきて、自分だけじゃなく、自分が一番大切にしているものを、攻撃されることが一番、腹立たしいねんね。だから言ってみたら、あっちゃんは自分の命がどうなろうが、ミキちゃんのことを守りたいって、これはね、今までから言ってる通り、いまだにそう、もうミキちゃんの命はないけどもね、でもミキちゃんの命じゃなく、魂であったり、ミキちゃんの過去であったり、ミキちゃんの思想であったりね、それを守りたい。だから今この世の中にいてないミキちゃんのことでも、一言でもバカにされる言葉があったら、むちゃくちゃ腹立つ。あっちゃんはそいつの命を奪ってでも、ね、ミキちゃんのことを守るくらいの、なんていうかな、闘争心はあるのね。だからそういうね、ちょっとあっちゃんの逆鱗スイッチみたいなところがあって、そういうところを刺激されると、
やっぱり自分のね本来思っていることをやっぱり取り乱してしまったりとか、ひどいことになったりすんねんね。そういうとこで、なんていうのかな、うまく表現しにくいけども、余裕がない状態でした。で、ここ数日ちょっと余裕が出てきたっていうのはね、まあいろいろ考え直したの、あっちゃんのね、炎上しちゃった動画の件でね、自殺の話でね、あれでちょっといろいろ考えさせられることもあって、いろいろこう、ね、じっくり考えてみた。うん。あの話はね、ちょっとまた別動画でお話ししたいとは思うんだけどね、あれによって結局やっぱあっちゃん自分冷静になれたところもあって、うん。ねんけども、これから、またね、去年の春ぐらいにもの気持ちに戻って、みんなに幸せになってもらいたいっていうのでね、回り回ってやっぱり自分に戻って帰ってくる。ね、あれをやったことに、ね、去年6月にね、あんな感じでお話ししたことによってね、やっぱり未だにアメちゃんみたいな人がいっぱいいて、うん、あっちゃん失言も多いし、結構やらかすことが多いけども、こうやってね、心配してくれて応援してくれてる人がいてるっていうのはあっちゃんの宝やって思ってるし。で、やっぱりね、アンチって一括りに言うのも悪いけど、口は悪いけども、やっぱり心配してくれてるんだなっていう人が何人もいてるっていうのもね、宝やなって。これ、ね、やっぱりあっちゃんが変わったから、みんながこうなっちゃったんだなって、申し訳ないことしたなってやっぱ思うこともあったりね、いろいろあってね。だから、ここをね、最近またライブもいろいろやってるけども、ライブもね、やっぱりその、放置してると荒れ放題。だからって言って、それをなだめると、また荒れちゃうっていうことがあって、またリセットすることによって、新たな何かが見えてくるのかなと思って、ちょっとやり方を変えていこうとか思ったりね。まあそんな感じで、日々、進化してんのか、退化してんのか知らんけどもね、していかんと、みんながついてきてくれへんし、みんながついてきてくれるとかどうのこうのじゃなく、みんなについてきてほしいからって、媚び打ったり、そんなんすんのがあっちゃんじゃない。あっちゃんは、あっちゃんの心に正直に、思ったことをやっぱり伝えて、それでもついてきてくれる人っていうのが、去年の6月について、ね、6月か去年のね、春先、夏までの間に、あっちゃんのことを応援してついてきてくれた人たちやと思うねんね。で、その人たちが変わったんじゃなく、あっちゃんが変わったから離れていったんやなっていうことも気づいたし、うん、で、逆に、こうやってひどいこと言いながら、ひどいっていうかね、あっちゃんの伝え方が下手ながらもね、未だにやっぱり応援してくれてる。で、荒れてから、あっちゃんに出会って、荒れてるあっちゃん見て応援してくれてる人、それも、その人たちは多分ね、あっちゃんの本来の姿をその中で見出してくれたんやなって思ったりもするしね。まあ、そうやってね、いろんな人と交流することによってね、あっちゃんの自分が見えてきて。うん、だから、またね、いろいろ考えてる。うんね。で、みんなやっぱりね、こんなんしてよ、あんなんしてよっていうお話も出てきたりしてるから、みんなにやっぱ幸せになってもらいたい。だから幸せをもたらす動画っていうのも、これからはまた増やしていきたいと思います。うん、やっぱりね、去年の夏以降、やっぱ心に余裕が全くなくなってきてる。うん、冷静になって考えたらそうかなと思って。うん、だからね、アメちゃんありがとうね、気づかせてくれて。うん、ほんまに、あっちゃんは、ね、正直ね、みんなに幸せになってもらいたいっていうのもね、心の中にやっぱあんのね。うん、でもそのやっぱ奥底には自分が幸せになりたい。まあ、それに、それを超えるものはないんで、自分が幸せになりたい。あっちゃんが幸せになるため何か。やっぱり、あっちゃんの幸せって何かって言ったら子供の幸せやね。あっちゃんの幸せ。自分がどうやって幸せになるか。そのために人を陥れていいのかって。人を陥れて、得た幸せは、ほんまの幸せじゃない。すぐに消えてしまうもんやねんね。それは、今までの経験上分かってることやからね。うん、ひどいこともしてきたよ。うん、でも、やっぱり、そうじゃない。そうすることによって手に入れた幸せっていうのは偽物やっていうのはもう何年も前に気づいてることやねんけどね。だからあっちゃんは人を貶めることとか、人を、潰して自分が幸せを得ることっていうのは、全く やらない。やったこともないし、やらない。ここ最近というか、ここずっともうね、何年もね。やねんけども、そういうことをする人もいてる。自分の幸せのために人を貶れる人もいてるっていうのもあってね。だからそういうことをしてもね、自分は幸せになれないんだよっていうことを、
解き伏せるんじゃなく、あっちゃんは一方的にそういうお話をしたいなと思ってんねんね。でそれで あっちゃんやっぱりうんそうやよって思ってついてきてくれる人が来てくれたら嬉しいなと思ってます。うん、そんな感じでね、やっぱりね、アメちゃんが言う通り、あっちゃんが変な方向行ってんのは確かです。はい。気づかされたし、ちゃんと軌道修正していきたいと思います。言うて今日明日にすぐなるかって分かんない、やっぱり。毎日毎日ね、一歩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 違う方向行ってんねから、ね、最初の一歩はこうかも分からへん。ここがね、こう広がってきたら、こんなに差があったら、こっからここへ戻すのってかなり大変なことやからね。うん。あっちゃんだけじゃなく、周りの人までね。やっぱあっちゃんっていうのはこんな人だっていうレッテルを貼ってしもたわけやから、その貼られたレッテルを取り戻すことなんて、絶対ね、もうすごい、労力と時間はかかる。無理な人もいてると思う。うん、それは仕方ないかもわからへんけども、その人に媚び打ってこうなってくださいじゃなく、あっちゃんが変わったら見ててくれたら分かってくれるかなって思うからね。うん、楽しく、ね、口ではね楽しくゆっくり行きましょうなんて言っててもね、自分がゆっくりできてへんやんけって、お前余裕ないやんけっていうのは見透かされてるもんやと思うからね。はい、頑張らずにゆるくあっちゃんはあっちゃんなりに行きたいと思います。だからよかったらこれからもあっチャンネル応援してください。はい。長くなったけどもね、はい、次の質問いきたいと思います。はい、RCA さん、質問の内容の核心に触れた回答だけなら10秒から長くても30秒で済むと思いますが、なぜ余計な説明が長いのでしょうか。動画が30分もあれば最低60人の質問に回答できるはずですが。もうなんか今の質問を全てなんかぶった切られた気がします。あちゃんはね、簡単なんだから言ってみたら、今のアメちゃんのね答えにでも、去年6月の、どうしてしまったのですかって言われたらね、うん、こうなったんですで終わりでもいいと思うね。だからそんな感じでもいいんだけど、やっぱりそのやっぱりね、いろんな人質問動画やってるけど、あちゃんみたいに一つの質問にね、長い人やったら下手したら30分、質問、まあ、そこまでいけないかな。でも質問回答でほんま3人とか2人しか答えられへん時もあるのね。それがあっちゃん流やと思うんでね。だから唯一無二でありたいね。他の人がやってることをやりたくない。他の人をなんか2番煎じ3番煎じではダメ。やっぱりそのオンリーワンでありたいねんね。だから質問動画がみんながこうやってこういう質問の答え方したら、逆にイエスかノーかでしか答えない質問コーナーに変わるかもわからない。天の弱なあっちゃんやねんけどもね。うん、だから誰かがやってるからっていうのをやりたくないねん。だからね、余計に質問が長くなって、質問というか答えが長くなって、確信につけずわけわからん答えになって、うん、変な方向へ進んでるっていうのも自分でも分かってんねんけどもね、分かってんねんけどもなかなか変えられへんねんけども、またね、もしかしたらこうやって質問コーナーやって、逆にそういう答え方もしながら、それを見れへん人用に簡素に答える質問コーナーっていうのもやってみても面白いかなと思って一回撮ってんけども、やっぱりね1時間ぐらいかかるね。もうちょっと練習しなあかんかもわからへん。だから1回答えてから内容全部把握してから取り直しっていうのもありかもわからへんし、またいつかやるかもわからないです、それも。はい。ということで次、大平静子さん。はい、これがね、最後の質問です。うん。ということで、今日この質問が終わったら、14段目の、2017年の、第4回、質問コーナーの答え、ラストになります。はい、で、次はね、5月の質問コーナーでまた募集するんで、それまで、もうちょっとね、質問は、我慢じゃないわ。質問ここにされても、もしかしたら答えられないかわからないんで、5月までお待ちください。はい。では、行きましょう。初めて質問です。あっちゃんは人の目を気にすることほど無駄なことはない。社会の常識も無駄的な発言をしていましたが、やはり日本って割とそれを重視する傾向がありますよね。そうですね。はい。例えば社会で働く以上、人と付き合いも必ず出てきますし、上下関係は常識だと思います。うん。で、常識にとらわれて個性がなくなることは良くないことと思いますが、うまく他人との関係を築いていくなら他人の目を気にすること、常識だと周りが思うようなことはある程度必要だと思います。もちろんです。はい。うまく他人との関係を築いていくなら多少の目を気にすること、常識だと周りが思うようなことはある程度必要だと思います。はい。
あっちゃんのような、悪い意味ではなく個性的な考えだとなかなか受け入れられない方も多いのが現実なのかだと思います。はい、将来、子供さんが家族を持つとき、おそらく一般常識で育った方の可能性が高いんじゃないでしょうか。そうですね。はい、みきちゃんもそうでした。はい、法律で禁止されているという括りよりもどちらかといえば残念ながら自分の個性よりもうまく周りに溶け込むような考え方が一般的には多いのでは。もちろんそうです。はい、思います、私も仕事をしていますがやはり他人からの評価が気になりますし嫌われることより好かれるような努力は必要なのではと思います。私の主人も周りから評価され信頼されているように感じます。そこではやはり他人からの評価も重要かと思いますし他人の目を気にすることほど無駄なことなら仕事を任されることもないと思うのですがあっちゃんの子育て論や生き方に意見をするわけではないですがやはり社会に出る以上あっちゃん流子育てって通用するのかなって疑問です。まとまりのない文で質問になってなかったらすいません。いえ、ありがとうございます。あのね、これね、あっちゃんって人に物を伝えるときに全てを話すとかなり長くなっちゃうからはしょる稽古もあるんだけども、あのね、なんだ、何、まだ例え話で悪いんだけども、スキーってね、暴言っていうね、ハの字になって滑る基本姿勢があるんだけど、それができてないとパラレルって言って足をこう揃えて滑るっていう方法ができへんって言われてんねんけども、ね、で、絵画、綺麗な絵、もう写真のような絵を描けて初めてピカソみたいな絵が描けるって言われてるんだけど、それも一緒でね、あっちゃんもね、やっぱり一般家庭で生まれて一般家庭で育ってきて、でやっぱ一般家庭しか日本に生まれて日本の一般家庭で生まれて日本の一般家庭で育ってきました。だからやっぱりね、一般家庭ので生まれて育つ限り社会の常識は叩き込まれてきました。で、人の目を気にすること、うちの家族は特に人の目を気にします。うん、だからあっちゃんと反発するんだけどもね。うん、っていうことはそういう教育も受けてきました。で、その中で基本を分かった上で崩すこと。お洋服もそうやと思うね。全く着てだらしなく着るのと、綺麗に着れること。着物なんかでもね、綺麗に着付けができて初めて着崩しができる。おしゃれな着崩しができるってあっちゃんは思うねんね。うん、してないけども。はい。もう先に言っときます。はい。だからそれも一緒でね。基本ができてない人はいくらあっちゃん流の、ね。まあ、やたけたな生き方って言うんだけども、ここら関西、あっちゃん近くでね、やたけたな人って言うんだけど、まあ、なんていうの、むちゃくちゃな人、はっちゃけた人、まあ何でもいいや、分からへん、全国的にどんな言うていいか分からへんけども、まあいい加減なちゃんっていうのね、っていうのもね、まず基本ができてて、できててってできてるかどうか知らんよ、あっちゃんは。まあ基本に生活生まれて育ってきて、でそういうことを経験してきて、でね、まあいろんなお仕事もいろんな、みんなには言って、あんまり聞かれてもないから、ちゃんとは言ってないけども、まあ、いろんなところへ出て行って、いろんなね、一般普通、変な話、一般普通で、経験せえへんような経験もしてきました。政治の裏側も見てきたりとか、ね、いろんな、それから、ほら、車関係とかしてたら、いろんなやっぱお客さんとかお友達ができてきたりもするし、で、政治家のね、お手伝いもしてたから、いろんな裏側、医療の裏側とか、いろんなもんも見てきました。で、その中で、確かにね、人と付き合う中で、長いものには巻かれろっていう言葉があってね、日本はそうやね、長いもんに巻かれへんかったら、短いもんはね、食われるわけよ。うん、っていうのも分かってきて、でその中で会社の代表をしてきて、で会社の代表をしてきて媚びを売って、人に巻かれることによって何のメリットもないことに気づいてきたね。それは基本ができててからこそ、全く何も分からない、言ってみたら無知な人間がね、むちゃくちゃなことしてたらね、世間は相手にしてくれない、うん、だから何も知らんのに何ほざいとんねんってなるけど、ある程度その辺分かった上で無茶することっていうのは基本抑えるとこ抑えないとこが出てきたりするので、そういうところを分かった上で人の目を気にすることとか、社会の常識は無駄、社会の常識が無駄やからって言って、うん、なんていうのかな、裸で街を歩くとかね、もう全くなんもう
ナンセンスすぎるでしょ。で、だから、社会の常識の無駄ってあっちゃうのは、男やから髪が短いといけない。男やからピンクを着ちゃいけない。男やからスカートを履いちゃいけない。関係ない。心が女の子やって、スカート履くのは別にいいじゃん。逆に、心男でも、スカート履いてウキウキするんだ。女装さんっていうね、趣味の人がいて、あれは性癖でも何でもなく、趣味の人ね、がいている。ね、だから、女装さんっていうのは、街中ね、どっから見ても男の人。足毛、すね毛が履いてて、ね、で、それをね、すね毛履いてて、スカート履いて、ガニ股のおっさんがスカート履いとったかって、その人はそれが楽しいねからいいじゃんって思うんでね。それが世間の常識。ダメって言うでしょ。その常識を覆せ。自分の趣味のために。ただ、仕事ができて、ちゃんとできるんやったらしてもいい。それがただ単に、法律を犯さず、スカート履いたから、見るからにおっさんやのにスカート履いたからで、女風呂に入るとか、ね、女子トイレに入って覗く。それはもうやったらダメなことやね。だから、法律を守ることがまず第一。で、法律を守る上で、マナーとかモラルっていうのはね、ある程度自分なりの最小限のマナーモラルでいいから、世間のマナーモラルを超えてでも迷惑をかけなければあっちゃんは OK やと。だからいつもあっちゃんが言ってるのは、基本なことが分かった上でやるんやったら、法律に犯さない限り、人に迷惑をかけない限り、自由にやればいいんだよっていうのね。でないとね、人間凝り固まっちゃうと手が出せない。新しいことができない。で、ってなってくるのね。で、人目もそうやねん。だから、会社で、まず会社で評価をしてもらう。ね、静子さんの旦那さんのように、会社で評価をしてもらってるって書いてくれたけどね。その通り、会社で評価してもらって、出世して、ね。要は出世した先に何があるのかって言ったら、やっぱり賃金やね。給料が上げてもらいたい。それも、自分、言い方悪いけど、自分だけが得することやね。エゴやね。ね、まあエゴって言ったら言い方悪いけど、でもそれが普通やねん。それが一般の常識っていうか、それが当たり前やねん。だから一生懸命人の、人の目を気にして、人にごますってでも上に上がっていって給料が上げてもらえたらいい。それがもし給料上がらへんでね、どんだけ評価してくる、ああなたお前すごいすごい仕事すごいから、今平社員から明日から重役に入れてあげますって、あなたは、常務にします、その代わり給料は変わりませんって言ったらね、嫌でしょ。常務にカクついたらやっぱり給料上げてほしい。ね。それが人間の、心理やと思うね。結局お金やと思うね、人間って。仕事する上で。だから、賃金下げたるから、言うたら毎月ね、時給じゃないやろうけどもね、サラリーマンの人がね、平社員が月20万です。で、あなたは仕事を頑張ったから、じゃあ部長課長とかにしましょう。その代わり20万の給料18万にします。給料を2万円下げる代わりに格つける。逆に、給料そのままで平社員のままやったら、あなたどっちがいいですかって言われたら、それでも重役になる人なんていてないと思うねんね。結局お金やね。お金のために我慢してって言うけども、逆にね、人の目を気にしてごますって上に登る人と、あっちゃんは会社の代表しとったからね、もし部下がね、人のごますって一生懸命ね、そうやって伸びてくる人よりも、ずば抜けてね、個性が強くってね、やってる態度で評価。言ったら、口は悪い。言ったら社長に、社長に意見する。いや、それ社長違いますよって。これよりこっちの方が儲かります。お前責任取れんのかって言われた時に、はい、僕責任取りますって。もし給料下げてくれてもいい。失敗したら僕クビになってもいい。でもこのプロジェクトやらせてくださいっていうぐらいズバ抜けた人間と、ね、社長がこれせえって。いや、そんな社長の言うことを聞くよりもこっち下が儲かんのに、でも社長に逆らったら出世できへんからって逆らわへん人。その方がクビになりにくいよ。社長はそういう会社も多いと思う。でもあっちゃんは逆に、そんな人はやっぱり見抜いてしまう。あただ単にごますってるだけかって。ごますってる社員なんていらない。逆に、そんなんじゃなく、ちょっと無茶してでも、なんかチャレンジする人間がおったら嬉しい。で、だからって言って失敗したから、そいつに被すわけにはいかへん。やっぱり会社で、それをゴーサイン出したのは社長の権限やねんから、それがどんだけ大きな失敗であろうが、会社に負債を抱えようが、責任取れるのが社長やって、あっちゃん思ってやってたからね。だから、社長、結局やっぱりね、上司っていうのは、まあ、いろんな人いてるよ。でも、ごまする人間よりも、ね、やっぱりその、世間の目も気にせず、会社のために、言うたら結局、会社もそうなのよ。利益上げてくれる社員がやっぱ、
欲しいのよ。利益上げへん。いくらね、社長を気持ちよくする言葉を吐いてね、社長の言いなりになるイエスマンよりも、社長に逆らおうが利益を上げてくれる社員の方が嬉しいわけよ、会社も。うん、で、会社は潤ったらその社員にもやっぱり還元するわけよ。うん、それがやっぱり社会の常識。社会の常識であって非常識やと思うね。社会の常識っていうのは、社長っていうのは逆らったらあかんとか言うけどね。そんなところ無礼講でいいと思うね。うん、ただ、成功するせればね。それで偉そうなこと言って失敗したらダメよ。うん。もう、前何偉そうに言うとんねんってなるやん。いや、それではあかん。でも自信があるんやったら、人の目も気にせずズバ抜けていけばいい。だからね、変な話、トヨタ自動、世界のトヨタ自動車がね、一時期、ダメになった時、自動車じゃないものを売ってたっていうの知ってる？うん。なんかそれが、だから自動車やから言って自動車を売らなんっていうプライドも世間の目も捨てて、違うものを売ってしのいだっていう話があんねんね。うん、まあそんなんも一緒でね、やっぱりそれも世間の目を気にすることは無駄なことっていうお話やね。なんで車屋がそんなことしてんのっていうのね。だからあっちゃんの知ってるね、車屋さんがあんねんけども、そこね、自動車だけでは食っていかれへん。自動車なんてはっきり言って景気に左右される職業やから、うん、景気が悪くなったらやっぱ車売れない。で、車売れへんかったらやっぱり利益がない。で、利益がないとか、車売れへんかったら利益がないだけじゃなく、3年後、5年後の車検とかで、やっぱりその、とか、整備とかで、食いつなぐっていうか利益を得てんだけど、それがなくなってくるわけ。車が売れへんかったら3年後の車検台数も減るわけよね。だから、そういう時に何をするかっていう時に、お洋服を売り出したの。うん。だから車屋さんの、ショールームでブティックみたいにしてお洋服を売り出したお店があるね。なかなかやるねって思ったね。うん。なんかそんな感じでね、車屋さんが服なんか売るってはっきり言ってプライドとか人の目なんか気にしてたでけん。あ、この車屋服売ってんで何したいね、がめついなってなるよ。ね。そういう目なんて無視ってやるところもあるし。うん。だからあれもね、ディーラーさん行ったらコーヒー一杯行ったら、あ、どうどうってコーヒー、あの、もう大きなディラーさん行ったらメニューを持ってきてくれるね。ここから選んでください。コーヒー、紅茶、ココア、オレンジジュース、ミルク、お茶とかいっぱい書いてあるね。ホットミルクとか。それからメニュー見たら喫茶店行って300円、400円払うぐらいのメニューがあるね。で、ドリップコーヒー出してくれるね。コーヒーも。ね、インスタントじゃないドリップコーヒー出してくれるね。ん？そこまでサービスしてる。それが当たり前やと思うけど、逆に人の目とかプライドをかなぐりつけて、車屋さんに来て待ってる間の間、コーヒー一杯儲けようって、ね、儲ける言うても、まあ一杯ね、原価かかるから、ドリップコーヒーなんかでいっぱいやっぱり、ね、いい豆使ってたらいっぱいやっぱ100円近くかかったりするから、だからコーヒー300円、紅茶300円、うん。で、その代わりちゃんとしたグラスに入れてきて、氷とか入れて、コーヒーも香り高いコーヒー豆使ってね、こだわって、で、それ専用の、なんだ、バリスタさんとか雇ってね、つか自分のこの社員がバリスタ研修行ってきてね、うん、やるっていうのはね、うん、プライドかなうり、車屋さんってなんで金払わなあかんねんってなるかもわからへん。でも逆に言ったら、美味しいものに車の修理じゃなくコーヒーを飲みに来るかもわからへんっていうね、世間の目とか一般社会の常識をかなぐり、覆して、やることによって世間っていうのは伸びんねんねってあちゃん思うね。だからうちの子供には、やっぱりね、代表者になってほしい。で、自分でやっぱり事業を立ち上げてほしい。うん、人に、やっぱり、なんていうのかな、人の言ったことに、はい、はい、っていうイエスマンであってほしくない。だから、あっちゃんの結句ってそうやねん。でも、表ではそう言うてるけども、あっちゃんね、前にも言った通り、優雅に泳ぎながら、白鳥のようにね、足はバタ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 ってやってんだけど、水面で泳いだ、スーッと泳いでるように、人にそのバタバタしたところの見せるのが嫌だよね。それもやっぱ子供にもちゃんと言ってるし、やっぱりね、一般的な常識っていうのもやっぱ教えてる。どんかわり、一般的な常識なことは、外ではちゃんとやりなさいって。家でおるときは、もう振り。だから自分の好きなように生きればいい。だからそこのところをね、動画に映っちゃってるから、かなりうちは自由に見えてんだけどもね、そういう教育をしてるんだ。あっちゃんは教育論として、そうやってる。だから、みんながね、あっちゃんにも教育論を教えてくださいって時に、一般常識をみんな教えてると思うね。自分のこの家族で。だからそこのところはもう、あっちゃんはアドバイスすることはない。その人の常識でいいと思うね。ただ、それにプラスアルファして、それが分かった上、基本ができた上で、人の目を気にしない、社会の常識も、非常識っていうね、
考え方を頭の片隅に持ってやってほしいなって思うだけのことで言ってるだけ。だからあっちゃんはそれを同行してる。なんでかっていうと、 YouTube でねやってきて気づいたこと、ね、まあまあ会社の代表してもう気づいてる。人生生きてきてあっちゃんの人生の中で気づいたこと、出る杭は打たれる、長いものには巻かれる、で、臭いものには蓋をする、で、なんだ、それを反した人間っていうのは大体潰されますでしょ。でもね、その中にあって出過ぎた杭は打たれない、ね、で、臭いものに蓋をしなければ臭いものは周りに充満する。で、なんだ、もう一つ何言った忘れた。まあそんなんで、世間の常識、長いものには巻かれろ、長いものに巻かれず、自分が長いものになれ、っていうのがね、あっちゃんのポリシーやね。だからそこのところで、で、流行り、流行に、流行っていうのね、流行になってからやってては遅い。みんなと一緒。だからもしね、何にしよう、奇抜なファッション、ちょんまげが流行った。ね、で、女子のちょんまげが流行った。ってなった時に、世間一般、もう原宿がちょんまげ女子ばっかりになったら、ちょんまげしとるよ。その後でちょんまげしとるようでは、えってなんでね。ちょっとこれ、すごいかなり離れてるけどもね。まあそんなやついてないけど、それではダメ。だから逆に言ったら、それやったらちょんまげが誰か一人やった時に、流行を先取りした人は、ね、あの人早いすごいってなるやん。じゃないね。その流行を作る人間にならなあかんね。でしょ？だから、いろんなね、今流行り、流行っていうのは、あんなもんね、流行なんていうのはできるもんじゃないね。誰かが作って流行をコントロールしてんねん。だからそのコントロールできる人間になってほしい。だからあっちゃんは、その、世間の目を気にせず、社会の常識は非常識っていう目で物事を見て、常識的な判断をしてほしい。ややこしいけどね。それがあっちゃんの教育方針やね。すべてそこまで今まで話してなかったけどね。これもやっぱりあっちゃん、ほんまはこれ、お金取ってもお金取って話してもいいぐらいの内容やってあっちゃん思うんだけど、それぐらいのこともあっちゃんねる、すべて無料で、みんなにこれからは話していく。臭いものには蓋しない。あっちゃんのノウハウすべて話していく。それ最初の頃言っててんけど、やっぱりね、100% 話してない。やっぱりその、あっちゃんねる始めた時ね、視聴者さんゼロから始めてるんでね。で、それが1人になって、5人になって、10人になって、2桁になって、2桁期間、かなり長かった。で、50人になった時、ものすごく嬉しかった。だってさ、田舎のね、奈良の片田舎のね、誰かわからんね、人の勝手に喋ってる動画、そこに行き着くことすら難しいのに、YouTube なんて世界配信やのに、でその世界配信の中の YouTube の中で、あっちゃんのことを見てくれて、で、一回見て、あっちゃんでもやっぱり一回見てね、あ、で次見えへんことって多いねんね、 YouTuber さんの話なんかでも。そんな中のあっちゃんのね、また見たいと思ってくれて登録してくれた人が50人になったんでね、 YouTube やってから1年以上やと思う。1年半年ぐらいか、なんかそれぐらいだと思う。それから100人2桁になった、まだまだ先の時すごい嬉しかったね。でも100たったの100人、今でも言ってみたら5000人いってないねんね。そんなね、やっぱりね、なんだ、弱小 YouTuber ね、やっぱりね、一番怖いのが叩かれること、嫌われることやね。こういうね、業界、配信業っていうのはね、でこれがね、あっちゃん、今までのように好き勝手やっていくチャンネル、別にYouTube で好きなこと話すんねんやったらこれでいいと思うね。でもこれでね、なんていうの、なりわいにする人、YouTube で収益を立てようと思ってあっちゃんはもうやりだしてるね、今ここね。だからそう思う時には一番怖いのは世間の目、世間の常識を外れることで、みんなから嫌われること、みんなに見られないこと、それが一番怖い。でそうなることによって自分の職業を失う。言ってたら儲からへんかった仕事じゃない。儲からへんことをしてたら、持ち出しばっかりで生活もできへんかったら YouTube なんか続けることできへん。だから、長いものに巻かれる、人の目を気にするっていうやり方になってくる人間が多い中、まっちゃんはそうじゃなく、やっぱりそうじゃなく、人の目も気にせず、社会の常識は非常識っていう放送、配信をやっていきたい。それでもついてきてくれる人っていうね、枠でファンがついてくれれば、
あの本物やってあっちゃうもんね。偽物ファンやねん結局。作り物で綺麗事言ってみんなに笑わしたりみんなに賛同してもらって、視聴者さん増やして再生数増やして利益増やすことなんて簡単なのよ、はっきり言って。でもそういう人たちってあのやっぱり偽物やねんね、はい。あ、ちょっと待ってね、電話かかってきたから止めます。はい、ごめんなさい。何を話してたかちょっと忘れちゃった。はい、やねんけども、確かね、偽物のあっちゃんについてきてくれる、で、偽物で、視聴者さん増やしたり、再生回数増やして、YouTube をこれ盛り上げても、あっちゃんは偽物やもん。で、だから、っていう話をしてたような気がするんだけどね。だから、その、偽物のあっちゃんじゃなく、本当のあっちゃんをちゃんと、今まで、なんやかんや言いながらも、やっぱり偽物のあっちゃんのところ、偽物のあっちゃんってこともないけども、本物のあっちゃんの、3分の1とかぐらいしか表出してなかったけども、本間のあっちゃんすべてさらけ出して、ね、もう嫌なもんは嫌、いいものはいい、正しいものは正しい、正しくないものは正しくないっていう感じでやりたいと思う。だから、そんな感じでね、あチャンネルこれからやっていきたいんだけども、じゃないわ、質問の答えや、そんな感じで、まとまりない文章ですね、ごめんなさい、あっちゃんまとまりない答えで、ごめんなさいやねんけども、あっちゃんの子育て論っていうのはね、基本、やっぱり表に出してないけども、基本的なことをできてるってあっちゃんは思ってんのよ。なんか言ってみたら、人の悪口を言っちゃダメとか、そういう人に何をしたらダメとか、で、それを陰で言ったら仕方ない。学校でこんなことあってんとか、こいつ嫌やねんって。いいやん、別に。そいつの前で言わんだら。だから、そいつの前でそんなこと言ってあげたら、逆に言ったら、言ってあげなあかん時はある。と思う。で、そこのところの判断っていうのも常識的なことやと思うね。そういう常識的なことができて初めて非常識なことができるってあっちゃんも思うからね。うん、だから言ったら、常識とか世間の目を気にして、こうしなさいっていうのはね、基本、セオリーやって思うね。で、そのセオリーを守りながら、なんていうのかな、アレンジができる。そのアレンジが社会の常識を、真正面から見ずに斜めから横から裏から見た上で判断するっていうね、アレンジ方法を持ちなさい。で、人の目を気にしてできないのやったら、人の目っていうのはそこまで、自分のためにはならない。だから人の目は気にしたり、人の評価っていうのは大事かもわからへん。でも、その評価を気にすることによって手を出せへんのやったら、その評価は気にしない方がいいっていう意味であっちゃんは言ってんねんけどもね。うん、あんまりこの話は本当はしたくなかったんで、なんでかっていうと、これはあっちゃんが長年培ってきて、すっごいお金かかって、自分が得た、成功術やってあっちゃん思ってんねん。だからあっちゃんはっきり言って、事業成功しました。はい。もう、自慢やないけど、自慢やけど、事業は成功しました。大きく会社もしました。で、ある程度、生きれる車に乗りました。はい。で、ある程度モテました。はい。ある程度生きりました。で、人生、あっちゃんが思ってた夢、ほぼ叶いました。叶わへんな夢は2つ、3つ、4つぐらいあるけども、それはみきちゃんがいなくなったことによって叶わなくなった夢で、あっちゃん自分のエゴで、こんなことしたい、あんなんが欲しいって言ったもの、ほぼ叶いました。人生も今、この命、なくなっても後悔しないぐらい、あっちゃんは夢叶えました。はい。でも、まだ子供がいてるから、この世に、いなくてはいけない。だから、それは何か。あっちゃんが今まで時間と費用と、労力をかけて培ってきたノウハウを子供に、伝授することやったと思っててね。だから、見習い3年って言って、3年間見習いしろ。教えへん、見習いしろ。見て習え。っていうのはね、常識やねん。職人の中では。でもそれは一般非常識。なんでかって言ったら、3年もかからんでも、1ヶ月もあったら、自分のやってきた、ね、ノウハウを口と体で教えれば、1ヶ月もありゃ弟子は独り立ちできるのよ。ね。あっちゃんの業界でもね。車関係の業界でも。うん。それを3年なりかかって見習う。で、3年経って初めて自分で見習ったことで、一人前とは言わへんけども、社会とか車屋として一人でやってもいいよなんて言われてる業界やねんけどね。そうじゃなく、それをきっちり手取り足取りね、教えてあげれば。ほんまに3年もかからん間に一発の職人になれると思ってんねん。だからそういうのも社会の常識、3年見習えっていう常識をあっちゃんは覆して、
で、そういうとこやと思うねんね。だから、まあ、そういうことをね、子供にはそういう感じで教えてます。だから、ほんまは、他人にただで教えるのは嫌なんだけどもね。とは言いません。あっちゃんねる、見てくれてる視聴者さん、みんなはあっちゃんの家族、最初の頃に出たあっちゃんのファミリーだよって言ってた通り、みんな家族やと思ってるからみんなに教えます。はい。そんな感じでね、やるかやらないかはあなた次第ですって感じだけどもね。だからあっちゃんの社会の常識も無駄、人の目を気にすることほど無駄なことはないっていうのは、キャッチフレーズやと思ってもらえればいい。だから、何の一口飲んだら心、気分爽快コカ・コーラみたいな、お前そのコーラいっぱい飲んだら一口の中で爽快になるかいみたいな、嫌な気分みたいな、スッとするけども、ね、爽快ならへんやんけって思うでしょ。それがキャッチコピーだから、ちょっとね過激なこと言うのもキャッチコピーだから、人の目を気にするほど無駄なことはないっていうキャッチフレーズになるけども、人の目を気にすることほど無駄なことはないって言ってる時点で人の目も気にしてるわけよ。気にすることができて初めて気にしないっていうアレンジができんのよ。社会の常識もう無駄、社会の常識は非常識、社会の常識が分かるからこそ非常識が分かんのよ。社会の常識の分からへん人間には社会の非常識なんて分からへんでしょ。だから常識分かった上で非常識って言えるわけよ。だから上から目線で言ってるけどもね、あっちゃんはそうなん、まあ、分かってくれる人は分かってくれると思う。分かってくれない人には分かってもらえへん、反発されるだけだと思うんだけども、それができて初めて、だから社会の常識とか人の目だけでビビってもて凝り固まって何も手出しができませんって、みんなもうごますることしかできませんなんていう人生よりも、社会の常識とか人の目を気にすることをやめることによってどれだけ、世界観が広がるかっていうことを覚えてほしい。だからまず人の目を気にして社会の常識を、養った上でアレンジしてみてください。はい、ちょっと長くなりましたけどもね、いつものね、質問回答やったら、30分で終わるとこ多分40分過ぎて、さっき40分やったからね、多分40、50分近くなってんちゃうかな。46分になってると思うんだけども、それで3人の質問にしか答えられてないというね、あっちゃんの超非常識な質問コーナー、この辺で終わりにしたいと思います。また第5回、5月入ったらやりたいと思います。5月入って第5回もあっちゃんみんなから何を言われようが非常識な長い答えをしたいと思います。はい、それでもあっちゃんに質問があるという方、ここじゃなく5月の質問コーナーにコメントください。それまで質問かいっぱい貯めといてください。はい、ということでね、あチャンネル、楽しんでもらえる人にだけ楽しんでもらえるチャンネルで、これからは、再発信していきたいと思います。はい、で、まあ、文句言う人、文句言いながらも見てくれる人、大歓迎です。ありがとうございます。はい、もうそんな感じでね、みんなが見てくれて楽しんでくれれば OK、 どういう楽しみ方しようがね、それはあなたの自由ですっていう感じで、あチャンネル、ゆいが独尊、自分で、自分の我が道を行く、あっちゃんねるで行きたいと思います。はい、それがあっちゃん流でございます。ということでね、しつこい喋るなって、喋りすぎや言うねんけどね、こんなことばっかりでいらんこと言うてるから、なんぼでも長い動画になっちゃうねんけどもね、それもあっちゃん流でございます。はい、ということで、50分近い動画、3人の質問にしか答えられてないんだけども、50分近い動画にお付き合いありがとうございました。貴重な時間いただきまして本当ありがとうございました。最後まで見てくれた人ありがとうございます。途中で見るのをやめた人、かなり損してると思うようなあっちゃんの質問コーナーの答えでした。はい、これが得かどうかは実践した人だけ分かることやと思います。で、みんなね、そうやって素晴らしい人生手に入れてください。ではまたね、バイバイ。次、質問コーナー5月の頭にはお会いしましょう。ゴールデンウィークか、ごめん、ゴールデンウィークス前に募集して、もう答えの明けになると思う。休み中は子供優先したいんで、もしかしたら取れないかもわかんない。でも、今、子供寝てから取るかもわかんない。その辺わからないけども、それもあっちゃんでございます。では、またね、バイバイ。